F0 マシンの鼓動を直に感じることができるわ。あの重力子ジェネレーターのうなる音やグラビティドライブの弾けるサウンド、なんてったって V1 を起こすスピードのソニックウェーブがスタンドを響かせて体にジンジンくる感じ。ルーシー、初めて見るはずなのに随分詳しいわね。車両に次ぐミュートシティポートタウン発のシャトルバスがストリートギャングに襲われている。場所は D 地区325ハイウェイ。直ちに急行せよ。ジョーリー、どうする？彼らはこちらの警察に任せておけばいい。俺が助けに。ダメ、我々はレースを優先する。集中してジャック、いいわね。レースに勝つのよ。マシンから離れろ。あの人だ、高機動正体ですって。誰だろうと関係ねえ。やっちまえ。くたばれ。何、キャプテンファルコンだと？なぜここに。相手が悪すぎる。逃げろ、畜生。素敵、ファルコン様愛してる。レースで会おう。レースで。あのマシンはF0 マシン。あれ、さっきの白いマシン見当たらないわ。あの白いマシン絶対ただものじゃない。必ず出ているはずよ。でもいないな。思ったぜ。カーブの時にカウンターは必要ないのに。そうか、そういうことか。
先に流。キャプテンファルコン。ジャック、大丈夫か？リュウ、何するんだ？なぜ命令に従わなかった？君のせいでジャックは大怪我をした。後ろを見なさい。そう怒るなって。俺の怪我はこいつのせいじゃねえよ。これはジョディの目は節穴じゃなかったぜ。竜の腕は確かだ。残念だったな竜。俺がドラゴンバードに細工さえしなけりゃ勝てたかもしれねえな。お前ってやつはなんてことを。ひでえじゃねえか。怪我したやつをぶん殴りやがって。殴られて当然だ。ジャックのやつ見損なったな。ジョディ、これで君の立場もまた悪くなるな。ジャックらしいやり方ね。好きなもの言って、何でもプレゼントしちゃうよ。お取り込み中、悪かったわね。ジョディが来てくれるなんて。君たち、じゃあ後でね。具合は？大したことねえよ。竜に勝たせようなんて無理して。違うよ。キャプテンファルコンみたいな賞金稼ぎ野郎に勝ちを譲りたくなかっただけさ。そのプラグ、あなたのアストロロビンのプラグによく似てるんだけど。いい。ありがとうジャック、竜に自信をつけさせてくれて。本当はあいつのためじゃ。まあいいか。君は？ルーシー・リバティです。私、高機動小隊に入ります。決めたんです。志願したいんです。お願いします。お、かわいい子ちゃんだ。ジャック、デレデレしてんじゃねえよ。彼女はルーシー・リバティ、俺たちの新しい仲間だ。いいじゃんいいじゃん、俺は大歓迎だぜ。なあ、でもな、その彼女が大変なことをやらかしちまったんだ。え、大変なこと？おまけにゾーダの手先まで現れちまうし。なに、本当に大変じゃねえか。次回 F0 ファルコン伝説、見習い隊員ルーシー、君の心にブーストファイヤー。やあ、今日の F0 ファルコン伝説は面白かったかな。今日は全てを超越した最強